で見てください。絶対に映ってました、 DMM に。かりんさんにね褒めてもらいました。ずっとねあそこだけをね練習してたんですよ、本番前に。一回転できるかなとか言って、ゆうきのにちょっとやってみるわとか言って、見てください。あ、12位になった、ありがとうございます。そうです、あと呼び捨てファンタジーのハイタッチでね、ゆうみさんとハイタッチしたんですけど、今日はめっちゃね優しくしました。お互いねなんか優しかったです昨日は。ですです、楽しかったですね。朝なのは気まぐれ配信、気まぐれです。はじめまして、ジンクス、ジンクス昨日なんかジンクスしてる時に全然記憶ないんですよね私。昨日これぐらいの時間全然起きてないです、いつも。朝からこんなに可愛いのおかしい、おかしくないよ。ちひさんの、ちひさんのポストでは見ました、10分ぐらい見ましたね。嘘。そう、おやすみなさいっていうおやすみツイートにね、まこちひを使ってくれました。小山ちゃんのせいだって、そう、かわいいフーとライヤーやったっけ、わかんないけど名前。そうです、公演でもね出て昨日ゆうみさんにね明るくなったねって言われたんですよ、公演の時に。なんか嬉しかったですね、ねえとか言ってたら。なんかね、反応するのにちょっと困りましたね、なんて言ったらいいんやろうと思って。嬉しいですね、宇宙ライブの時からね一緒に出させていただいてるので、すごいねそんな分かるんやって思って、嬉しかったです。どうしたんや、でも先輩との壁がなくなってきたのもありますね、人見知りやから。B2 のバチバチ感がいいの、B2 バチバチしてるかな、そうなんや。昔は暗かった、嘘、昔静かでしたよね、なんか私は一人やからみたいな感じ やったからって言われて。ええー、みたいな、そう、人見知りやからね多分愛想悪く見えちゃうんですよね、そう、びっくりしましたね、だから、B2 の影響、あ、それは大きいかも、でも B2 になってすごいね、公演のなんやろ、アイコンタクトとかすごい、そういう明るい曲とかすごい変わったなって思いますね。 N に出る時のでも目標がすごい B2 のその良さをいかにね、なんていうんやろ、持っていけるかっていう思ってるので、明るい曲で一番目指すことをねちょっとね頑張ってるので、 N 出るときは。そう、 INTJ あるある、確かに。そうだからそれはね嬉しいですね、めちゃめちゃね絡みに行くようにしてます、だから人に。みんなが高め合ってて、おー、そういうことか、そういうバチバチ感ですね、嬉しかったです。なんかさ、みんなのその反省会でこういいところを発表会みたいな
感じで褒められたんですけど、反応できひんくて、あってなったらちひさんがこれは照れてるねんでって言ってくれました。バレてる。見抜かれてますね。N にまたぐようになってね、アーノーさんとねでもね喋れるようになりましたね結構。あ、7位だ、やった。何のイベントかわからないけどやった。お見通しです。おはよう。最近肩の調子はフル全開、全開ですね。もうカラオケのイベント、カラオケしなあかんのこれ1位になったら。ん、何のイベントなんやろ、ちょっと分かんないですねあんまり。ゴルフはどうなん。ゴルフはあのウェア一式買って始めてるんですけど、ちょっとうまくいかなさすぎてね挫折してますね。ケイトちゃんと坂田が審査員。嘘、そんなん歌えへんやん絶対。もこち公式の身長より大きく、ほんまに。なんか N にまたぐと、このサダのチーム N さんの時からなんですけど、 N にまたぐとね身長高いメンバーが多いんですごいね埋もれるんですよ。だからちょうど同じぐらいに見えるっていうよく言われるんですけど、 B2 は基本結構低めのメンバーが多いですね身長私より。だから私が高く見えるんですけど結構。そう、でもサツケチーム B2 の時がみんな結構低かったんで、その時の方が高く見られてましたね。そうなんです。 N に出る時はだからもっともっと大きく踊らないとね埋もれちゃいますね。行ってきます。行ってらっしゃい。頑張ってね。B2 やっとまこちゃんをやよいちゃんの次に。みさきさんがいはるかな。でも一番高いかな、みさきさんが。ですね。やよい、私とかかな。多分。いないよね。あ、でもケイトさんとも一緒ぐらいですね。あやかはね低いです私より。そう、美咲さんが一番身長高いですね。若ぽんさんどうなるの。でも低かった気がする私より。なんか喋ってる目線が分かんないけど。おはようございます。今日は雨ですね。なんか大雨ですね。やだやだ、昨日劇場に傘を忘れました。おはようございます。台風来てるんや。早くない？5月だよまだ。梅雨に入っちゃうねそろそろ。やだやだ。やだやだ。一ついかな。
おとつい、あれなんだっけ、甲子園にね行ったんですよ、阪神戦見に。そしたら負けました逆転負けです。つらい、打線がね繋がらないよね全然。最近ねピッチャー陣はね頑張ってくれてるんですけど、そうね、ね、佐々木さんとゲラさんが打たれちゃったので、うん、はよー。そうね、ノイジー選手、そうだよね、うん、そうなんです。巨人に負けたのがちょっと悔しいですね社内ね、確かに交流戦で頑張ってほしいですね。珍しい、この時間珍しいでしょたまたま早起きしたんでね。ね、日ハムですね。日ハムどうなんやろ、いいんかな、今絶好調。今日試合できるのか、確かに6月4日の試合にね家族が行くんですよ。多分 B2 ですよねその日、だから行けないの、行けないの。あれ美味しかったです、前川選手のかき氷美味しかったです、食べてくださいぜひ。コーラのねあのシェイクも飲んでほしい、杏仁シェイク美味しいですよ。あれ天丼めっちゃ美味しかった、めっちゃ美味しかったです、めっちゃサクサクでちゃんと美味しかった。サトテル選手のねビビンバ丼もちょっともらったんですけど美味しかったです、ちゃんと辛かった、美味しかった。あ、今日試合見に行く予定、女子なりそうよね、でも早い段階で決まったらいいけどね。かき氷食べる、食べて、美味しい、めっちゃめっちゃ美味しいです。なんかアイスがあのヨーグルトっぽいんですよ、なんかミルクアイスだと思ってたんですけどヨーグルトアイスみたいな、ちょっと酸味の効いてるアイスでした。そう、一緒に行った人があの柑橘の方、佐伯投手の方を食べてたんですけど、そう美味しかったです、どっちも。で私はイチゴの方が好きでした、うん、いちごなんか練乳が美味しかったです、聞いてて。暑い観戦の時にはぴったりですね。おはようございます。選手メニューね食べたい、いっぱい。糸正選手のやつとかも食べたいし、冷やし担々麺やっけ初めてはこっちの配信見た、朝の、そう朝配信本当にイベントぐらいでしかしたことない気がする、あんまり珍しいよねそうです、うん、そう甲子園のイベントの日試合ないんですね、平日の昼間なんですけど、来てくれますか皆さん、待ってますよ最後になんか一緒に写真撮れるみたいで、ぜひ来てください。ラーメン祭りです、仕事に行ってきます、頑張って、ハイト31行くよ、お待ってます、楽しみですね、嬉しい、おはようね、お仕事とかそうですよね、
平日ですからね、なかなかね会う方も少ないんじゃないかなと思うんですけど、仕事行ってきます、行ってらっしゃい、気をつけてね、雨なので。その日行くよ。おーやったー、今成さんですね、その日は楽しみですね。仕事から帰ってきました。すごお疲れ様です。夜勤かな、休み取れたので行きます。やった、待ってるよ。新しいユニフォームみたいです、またなので写真撮影ありなんかな、だったらちょっとパシャパシャお願いします満員電車で見てます。懐かしい満員電車。仕事行ってきます、頑張れ、頑張ってね。バスがまだ来ない撮影タイムがある、最後に撮影タイムがあるのかな。なんか甲子園行ったらさ、グルメ食べたくなるよね、うん、はよ初見です、ありがとうございます。写メ会撮ったよ、やった、楽しみですね。もう2週間後とかですよ。わーいわーい。服をね買いました、昨日買いましたよ。カメラ持って行ってもいいんかな、最後にでも撮影タイムあるとか言ってたからいいんじゃないメガネ撮ったところ見てみたい、あの本当に見えないんですけど今何も、コメントはちょっと読めなくなります見えない、よーいめちゃめちゃちっちゃい朝からこんなキャッキャしてる人おらんやろおとついね、あの久々にあのラーメンをね食べました。ラーメン全然食べに行ってなかったからね、ほんとすごく年ぶりのラーメンでしたね。そう、どう入ってるよ、見えないよ。福祉会遠征楽しみ、待ってるよ。そうラーメン珍しいでしょ、行ったんですよ、食べてめっちゃ美味しかった、醤油ラーメン食べたんですけど、ラーメン大戦争さんのラーメンをね食べました、あのチャーシュー5枚で食べました、めっちゃ美味しかった。そうなんです、煮卵はね絶対にね追加しないとダメです、譲れないいつもコンタクトです。そう、人類みな麺類さんも行きたいんですよね、行きたい、うん、ラーメンねいいですよね、豚骨ラーメンが好きです、でも一番。あのなにわ麺二郎さん美味しいですよね、ねえ美味しい。人類系列の煮卵甘めで味しみしみ、美味しかった、そう美味しい。ラーメンちょっとねこれはちょっとブームが来そうな気がしてますよラーメンブームが、うん、劇場近くのさあのなんだっけ、だしと小麦の可能性、あそこ行ってみたい、なんか通るんですけどたまに、美味しそうやなと思って見てるんですけど、そう美味しいですか、美味しいやろうな絶対何味なんやろ、なんか魚介系がダメで私、魚介スープがちょっとダメなんですけど、そうね、ちしさん食べてたね、美味しそう、あそこもこの前公園前に、塩はお気に入りなんや、塩と醤油、うわいいね行きたい、どっちの方がいいんやろ、塩か醤油、うん、めっ
じゃあ、あ、行ったことある人がたくさんいますね。ジオンさんが行った。そうなんよ。行きたい。食べたいですね。ラーメン。サクパンよく、確かに。でも二郎系食べる勇気ないかも、まだ。食べきれる自信がないから、ちょっと怖いじゃないですか。アボカドサンドスープに、なんかおしゃれなラーメン、すご。お腹すいちゃうね。お腹すくよ。いいですね。いとこがねラーメン好きなんですよ。じゃあなんか和歌山とか行ってラーメン巡りするぐらい、1日5杯ぐらい食べてるぐらいラーメン通で、なのでね、教えてもらおうと思います。二郎系注文ね、難しそう、練習しないとみたいな。食パンが練習してました。マシでみたいな。難しそうね。鴨倉は間違いないですよ。鴨倉のね、あのそぼろ丼めっちゃ美味しいんですよ。でも一人で行ってそぼろ丼とラーメンはちょっと多すぎて食べれないんで、誰かと行ってラーメン1人前頼んでそぼろ丼シェアするぐらいがね一番いいです。男性とかだったらでも食べれるかも。私はちょっとお腹いっぱいすぎて無理でした。おはようございます。31日に甲子園でイベントするのでぜひ来てください。入場無料です。タダで見れます。写真最後に撮れます。でね、ラーメンいいですね。ラーメン食べたくなってきた、こんな朝から。そう、美味しかったな。今日のお昼ラーメンになりそう。ほん、うん、そぼろ丼食べてみて、美味しい本当に。じゃあランキング読んでいきたいと思います。13位ジュニアさん、ありがとうございます。12位ヒーローさん、ありがとうございます。11位ハシムッチさん、ありがとうございます。10位ノブキチさん、ありがとうございます。9位アベベさん、ありがとうございます。8位ダンさん、ありがとうございます。7位テレサさん、ありがとうございます。6位炭酸せんべいさん、ありがとうございます。5位チキンナンバさん、ありがとうございます。4位トミーさん、ありがとうございます。3位ギャオスケさん、ありがとうございます。2位サキショさん、ありがとうございます。1位しおちさん、ありがとうございます。サンキューです、ありがとう。元気出た、よかった。頑張ってね、仕事、仕事の人頑張ってください。応援してるよ。今起きた、遅い。もうあるよ。マコチッヒの公園での絡み、そう、昨日は人生相談の最後に投げキッスをめっちゃしときました。そう、朝配信たまにやってくれ。わかりました、頑張っておきますね。はい、遅刻しないように皆さん。やば、家出る時間、やばいやばいやばい、早く行ってください。それはありがとうございました。お仕事頑張ってください。学校も頑張ってください。雨なので気をつけてください。私みたいに傘を忘れないように。お雨なので気をつけてくださいね。本当に応援してます。バイバイ。